女性経験がない。今は24歳。社会人になって2年目だ。勤めている会社のランクも年収も決して悪いとは思えない。しかし、恋愛がうまくいった試しがない。好きな子を前にすると緊張して思ったように話せないのだ。そんな僕の家にこんなチラシが入っていた。意味が全くわからない。そもそもモテモテ研究所というネーミングセンスのなさ。加えてロボットという組み合わせ。安心とあるが安心のかけらも感じられない。いらっしゃいませ。モテモテ希望のお客様でしょうか？いや、モテモテ希望ですよね？はい、まあ。モテモテ一丁入りました。何？お客様はなんと記念すべき1000人目のお客様の999人前のお客様です。それ1番目の客ということだよね。1人しか来てないんだよね。記念に当研究所のコース 10% 増しでご案内いたします。それ値上げだよね。明らかに記念されない方がいいよね。お客が少ないもので、あえて薄利多売の逆でいこうかと。こなれた日本語でぼったくりって言うんだよ。それでお客様、コースのご案内なんですけど。いや、悪いけどちょっと帰ろうと。待ってください。うちの研究所で講習を受けて失敗した人は今までに一人もいないんですよ。そうなの？はい。はい。今一瞬騙されそうになったんだけど、それは僕が最初の客だからだよね。気づきましたか。で、コースのご案内なんですけど、コースは小畜梅の1種類となっております。3種類じゃなくて？小畜梅コースの1種類です。それコース名変えた方がいいと思うな。貴重なご意見ありがとうございます。今後の参考にさせていただきます。それスルーする時の定番文句だよね。このコースではロボットを使用します。ロボット？お客様、好きな人を前にして緊張してしまうことってないですか？ある。それで何も言えなくなって。そんなお客様にぴったりです。お客様には当研究所で製造したロボットを前にして会話をしていただきます。それに慣れることで緊張をなくし、同時にロボットの誘導によって自然な会話を学んでいただくという。ロボット相手に会話をするの？その通りです。いや、ロボットなんて相手にしたって全然現実感ないでしょ。緊張を減らす訓練になんてならないだろうし、ロボットの誘導って言ったって。それがそうでもないんです。驚かれましたか？双子ですか？実はお客様が今まで話していたその子、ロボットなんです。このように当研究所では限りなく人間と区別がつかないロボットを作ることができます。そして同時に高度な人工知能により自然な会話を行うことができるのです。すごいんだね。ですので当研究所でロボットを相手にして話し続ければ、いくらでも女性との会話になれ、同時に会話力を鍛えることができます。鍛えるというと？ある調査では人間は会話の総時間のうちちょうど3分の1、つまり 33% の時間だけ話した場合に最も好感度が上がることが分かっています。逆に言えば3分の2の時間は聞くことに徹することが大切なんです。知りませんでした。今ロボットの彼女はほとんど一人で話してましたでしょ。あまりお客様の話を聞いてませんでしたでしょ。はい、そういえば。微妙に嫌な感じだったんじゃありませんか？思い切り同意します。このように人は話しすぎると印象が悪化するんです。ある意味そのデモンストレーションでもあったわけです。はあ。そして同時にお客様の聞くことを鍛える意味もあったんですよ。そうだったんですか？お客様、鍛えられたからなのか先ほどよりも魅力的な感じで見えますよ。どうでしょうかお客様、受講されてみますか？ちなみにロボットはどんな顔にでもカスタマイズが可能です。お客様の好きな相手と同じ顔にでも、また体型もあらゆるパターンを用意していますので、どんな女性にでもそっくりに再現することができます。へえ。また男性タイプも用意してありますので、お客様がそういうご趣味でしたら。いや、それはさすがに。そうですか。それでどうされます？こちらで半年も学んでいただければ、どんな女性も高確率で落とせる人間に。半年もかかるんですか？そうですよ。千里の道も一歩からと言いますよね。半年。どうされますか？
えばなんですけど。ちなみに、はい？このロボットをお客様の好きな女の子と同じ姿形にしてそういうことをなんて言わないでくださいね。え？もちろんうちのロボットは超高品質かつ超高性能です。肌質もほぼ完全に再現できていますので、それ自体は可能です。だからといってやはりロボットと交わるなんて虚しいだけです。相手が人間だという実感があるからこそ。いや、僕が頼みたいことはちょっと違うんだ。え？僕には少し前から気になっている女の子がいた。同じバイト先の子で、名前はひかりさん。彼女は今ある男とデートしている。そして僕は少し離れたところからそれを観察している。普通なら嫉妬に狂ってしまうところだが、そんな気持ちは全く生まれない。それどころかワクワクする思いでいっぱいだ。なぜならひかりさんと一緒にいる男は僕だからだ。あの後、僕はロボットを僕と全く同じ姿にしてもらった。僕自身どちらが本物か見分けがつかないぐらいだ。計画はシンプルだ。理想的な話し方ができるロボットに彼女を口説いてもらう。そしていざという時だけ入れ替わる。これ以上ないほど分かりやすい作戦だと思う。小学生の時に友人とテレビゲームをした。苦手なステージだけ得意な友人にクリアしてもらう。そして僕は自分の好きなステージだけプレイするのだ。人は僕のこの生き方を否定するかもしれない。しかし何度挑戦してもクリアできないステージを前にした男の気持ちは誰にもわからない。あと半年鍛えればクリアできますよと言われても待てるわけがない。僕はロボットに口説く過程という苦手なステージをクリアしてもらう。男によってはそこが楽しいという人もいるだろう。しかし僕のように振られ続けた男にとってはそれは恐怖の時間でしかない。断られたら相手への気持ちも自分への自信も全てが打ち砕かれる。今までの全人生の否定にも感じられる。僕のような男にとっては試練にも近い時間なんだ。僕がプレイしたい好きなステージはその先からだ。コース外の利用で料金は少し高くついた。でも無理をすれば払えない額じゃない。このまま行くと普通の女の子と恋愛をするなんて夢のまた夢。そんな僕にとっては安いものだと思う。楽しかった。ありがとう。いえ、こちらこそ楽しかったです。またメールするね。はい。僕と付き合ってほしい。はい。自分のことのように嬉しかった。いや、自分のことなのだけども、彼女と僕は何度もデートを重ねた。そしてもしよかったら二人きりで過ごしたい。僕がもう何よりも言ってほしい言葉だ。彼女はこう答えた。じゃあ次のデートで。天にも昇る気持ちだった。次のデートでというのは僕にとって都合がいい。突然入れ替わるのは難しいからだ。そして運命の日、ロボットはもちろん電源を切って家に置いてきた。ここからが僕の時間だ。僕と彼女は予約したホテルの一室に入った。彼女は顔をあからめて目をつむる。確かに両親の呵責はある。僕は少しだけためらった。でも彼女も知らなきゃ幸せなままだろう。いいとこ取りで何が悪い。
あ、もしかして光の彼氏って今頃。そうよ。でもなんでそんなこと。条件はいい人だし、会話もうまくて、普段のデートではいろいろと褒めたりしてくれて、すごく気分よくさせてくれるの。女にとってはとっても幸せな時間よ。じゃあいいじゃない。でもなんか言葉に心がこもってない気がして、どうしても本能的にそういうことだけしたくないの。それに男には楽しい時間かもしれないけど、女としてはいろいろと面倒だし。わかる。でもさ、そんな都合いいロボット作ってくれるとこあんだね。顔も姿も私そっくりにしてくれるの。これからもそういう時だけ専用で使おうかなって思ってる。彼に悪いとは思わない？知らなきゃ幸せでしょ。いいとこ取りで何が悪いの？